10月26日火曜日です。今日はちょっとだいぶ遅くなっちゃいましたけど、6度の 65% なんか天気悪くなるなるって言っててずっといい感じが続いてます。今朝ちょっとした驚き衝撃があって、今うちの父親のところにiPhone を導入して1ヶ月くらい経ったんですけど、それまではあれだ、au で au のタブレットのデータ通信の契約で1ヶ月 5GB の契約でタブレットで動画とか見てたんですけど、それいろんな事情があって11月いっぱいまで解約しない方がよくて11月いっぱいで解約するんですけど、だいたい 5GB は月の前半10日間ぐらいでなくなっちゃうので、この間新たに契約した iPhone UQ の 20GB ですね、今のタブレットに比べたら4倍の通信量があるので、それを使って補ってると。で、今iPhone のデータパケット通信のテザリングして、タブレットで YouTube を見るっていう結構高度なところまでできるようになったんですよ、その最初の頃に比べたら。で、今朝久しぶりにそのなんか iPhone の操作とかで困ってることないかって聞いてみたら、そのタブレットiPhone のテザリングでタブレットで動画を再生するところは全然問題なくできるようになってるんですけど、 iPhone の YouTube アプリを見たら、その今まで見てた動画にバッド評価してるんですよ。低評価をして、今どうして押したのって聞いたら、その縦位置にしてると iPhone 縦位置にしてると動画って上部に出てくるじゃないですか。そしたらその上部に出てる動画の画面を、要は下に下ろして、で他の動画を見たいと。でバッド評価って親指下向いてますよね。で親指が下向いてるから、それを押せば、画面が下に下がって、要は他に見たい動画コンテンツが表示されると。言いたいこと分かりましたかね、僕が。7kg580円、じゃがいも7kg、男爵7kg 580円は安いんじゃないですか。ブサイクって書いてたから、要はまあちょっと傷がついてたりとか、まあ、無選別だったりするんでしょうけど、自宅の料理で7kg 580円は安いでしょ。味は多分全然問題ないと思うんで、肝別のじゃがいもはっていう話で、あれがちょっと面白かった。確かに北米とかだったらサムアップとかサムダウンでいいねとか悪いねとか言うけど、例えば日本のうちの父親のその80代の人にサムアップサムダウンの意味としていいねとか悪いねっていうのはなんとなく分かっても、サムダウンは分かんないですよね。その悪いねは直感に結びつかないから、だからユーザーインターフェースとして、優しくないとするならそこ、画面を下げたいからボタンを押すっていうのは、いやでもなるほどなと思う気づきはありましたね。お、キコちゃんが弁当納品してるな。その納品してる弁当を今買いに行きますよ。いただきます。すごいうまそう。鶏肉のカシューナッツ炒めかな。匂いがすごい。
美味しそう。コロナがまあまあなんか最近落ち着いてるじゃないですか、感染者数陽性者数で。だけどまあ当然のようにこれに油断することなく今後も行動には気をつけてみたいな論調でニュース言われると思うんですけど、その中でハロウィンがね、今年は渋谷でねまた集まってお酒飲んだり騒いだりするんじゃなくて、今年のハロウィンは各自自宅で楽しみましょうって呼びかけてるんですよ、ニュースで。で、まあ、それ別に大した話じゃないんですけど、モンスターとかアニメのキャラクターのコスチューム着てメイクアップして、各人それぞれが自宅で自分一人でその格好をして座り込んでネットフリックスかなんか見てるっていうのがあれですよね、各人今年はお出かけしないで自宅でハロウィンを楽しみましょうっていうのはそういうことですよね。でそれは、まあ確かに感染拡大につながらないし安全は安全だけど、まあ今まで渋谷に集まってた人たち、若い人たちがコスプレしてメイクアップして自分の部屋で一人でいたらものすごい、なんていうかもう病理列島日本みたいになっちゃうじゃないですか。あまりにシュールな絵に笑ったっていうのが最近の事柄です。どうでもいい話ですけどね。町の小川さんが肝別川沿いの河原を今朝有志の皆さんで除草した、草刈りをしたというのでちょっと見に行ってみたいと思います。なんかそういうことを僕に言ってくれるのがなんかちょっとありがたいですね。今まで肝別川のこの周りですね、有志の人たち歩いて、まあ、外から来た人に例えばお弁当食べてもらったりとかできないかねって言って何回かここ歩いたりとかしたんですけど、まあ、そこにお互い参加してたんでそういうふうに声かけてもらったと思うんですけど、そのたった一言そうやって声かけてくれるだけでじゃあ見に行ってみようかと思うし、あ、めっちゃ綺麗になってる、見通しが、どうでしょうか、河原の草なんかがなくなってあそこら辺のベンチに座ってても川が見通せる、ここ歩いてても見通せるし、すごく綺麗にしてくださったんじゃないでしょうか。さっきセブンイレブンでこれ買ってみました、一口濃厚かぼちゃチーズケーキ。最近コーヒー外で買ってばっかりで自分で全然入れてなかったから、今日は久しぶりに入れよう。コーヒーを自宅で入れるのってやっぱり生活状態のバロメーターの一つで、生活がすごく忙しくてバタバタしてたりとか、あと部屋が汚い時にちょっと自分でコーヒー入れて飲むかって気持ちになかなかならないんですよね。で最近は外で買ってばっかりいたんだけど、やっぱり朝コーヒー豆をコーヒー豆の状態からコーヒーを入れるまでコーヒーを引いて、微粉を飛ばしてお湯の温度を測って適温まで下げて蒸らして落として、で、 できれば自分だけじゃなくて一緒に住んでる人の分も入れてあげて、はいどうぞってやるだけで、それができるかできないかってこうすごく分かりやすい自分の中でのあれですね、バロメーターですよね。しかも自分が入れるってすごく美味しい時とあれっていう時がやっぱりあって、慌ててたり気が立ってたりしてる時って美味しくないですよ。やっぱりこう余裕を持って
きちんと決まった手順通りにやって、温度も決まった温度でやって、豆の量も分量も決まって、お湯の量も適当じゃなくてっていうのができるってことは、まあ整ってるってことなんですよね。その整った状態のチェックにコーヒーを使えるし、逆にそういう所作をすることによって生活が整うっていうこともあると思うんで、うん、やっぱりこうなんか思わずコーヒーのことでいろいろ喋ってしまったけども、きちんと自分でコーヒー入れなきゃダメだ。もちろん買ってきて飲むコーヒーはそれは美味しいし、それはそれでいいけど、自分で全然入れなくなっちゃったらちょっと違うなと思う。まあお茶なんかでもそうじゃないですか。僕はお茶自分で入れて飲まないからあれだけど、またちょっとゴミ拾いしないといけないな。そう、最近ゴミ拾いもしてない。なんとなく久しぶりにやっぱりこう足で歩くと見えなかったものが見えてくるし、小川さんよく声かけてくれたな。小川さん見てたらありがとうございます。この間大滝のナイアガラの滝の遊歩道を歩いて、森の中の遊歩道を歩いて、あ、やっぱり気持ちいいなとかって言ってたけど、まああそこも別に遠くないし近いから、地元といえば地元なんだけど、喜茂別町にもありますよ。こう喜茂別川沿い今歩いてるところ、まあ、ここはウッドチップ引いてるわけじゃないから、そのすごく柔らかくて膝とかっていうことじゃないけど、すぐそばに川が見えて音が聞こえて、で木々が色づいていく様子も分かって、全然ここだって気持ちいい。まあ、熊が出るのはこっちも大滝も同じですから、この間大滝歩いた時遊歩道の上にでっかい熊のうんこが落ちてましたけど、ここには熊出没注意の看板がかかってますけど、で今一個考えてることがあって、Kindle の出版をちょっと一回試してみようと思ってて、近々で、内容は今自分がこの半年前に始めた YouTube、 持ってる特別な機材を購入したりするんじゃなくて、持ってるもので100人に見てもらう動画を作るためのハウツーとか心の持ち方のテキストを書こうと思ってて、まあ、それはミツ君にかけかけ言われてたんだけど、なかなか目次だけインデックスだけ書いて中身書き進められないから、それは分かりきったことだったんだけど、まあ、ここで言うことによって書こうと、締め切りも作った方がいいな。今月がもう、あ、今月中はさすがに無理か。まあページとかページ数とか構成とかまだ全然考えてないからあれなんだけど、例えば今 YouTube のチャンネルをやろうと思ったら、検索したらいろいろ出てくるじゃないですか。予算別とか目的別とか、こういう機材がいいですよとか、こういう編集のソフトウェアがあって、これもこういう特徴、これもこういう特徴って。で僕も始める時そうだったんですけど、選択肢を与えられて、これはこうです、これはこうですって言うのもいいんだけど、それはそれで僕はもうある程度自分のこう信頼できるっていうのは、その動画を出すっていう意味でおいてですよ、人間性とかじゃなくて、信頼できるある一定の基準の人が言うことだったら、最初はもう全部決めてもらった方が楽だったなと思って、もう撮影はこれにしてくださいと、編集はこれにしてくださいと、編集に必要な機材はこんな感じですとか、でその中でまずやってみて、
足りないものだったりとか、足りないものは後で足せるので、過剰なものって後で引こうと思っても難しいんですよね。だから最初は足りないぐらいがちょうどよくて、その足りないぐらいでちょうどいい足りなさのを提案できればいいなと思って、かつそんな追加の投資が必要ないようなものだけど、まあ多少こういう勉強は必要ですよとかいうのはあると思うんですけど、だから技術寄りだったりとかデバイス寄りの解説はもう世の中もういくらでもあるから、もっと探究したくなったらそっちをやればよくて、もう一番最初にはい用意ドンって始める時のいろはと、あとは心の持ちようとか、心の持ちようって例えばヒカキンとかお化けみたいな人たちいますよね、はじめ社長とか。僕ほとんど見たことないからわからないんだけど、そのとんでもない視聴者数だったり、視聴回数だったりする人いると思うんですけど、全く参考にならないっていうか、逆にその単に楽しむために視聴するんだったらいいけども、自分が YouTube をやろうと思った時何の参考にもならなくて、むしろこうビビってしまうわけですよ、そんなの恥ずかしくて。でこれなんかに思い当たるなと思って、なんか他のことにも思い当たるなと思ってて、それ何かなと思ったら英会話、日本人ってよく英語喋れないって言うじゃないですか。そうそう、これで話してて思い出した、英会話も一個やりたいことがあって、まだこれ本人に話せないから何とも言えないですけど、イギリス人のピートが教室にいるので、せっかくねその英語って A ってイギリスですよね、その英語を話す母国語の人がいて、彼なんかは町民の人と交流したがってて日本語も学びたがってるわけだから、で町民の人だって例えば子供に英語を話せる機会が欲しいなと思っているけど、田舎だからなかなかそう触れ合う機会がないから、まあ、これ本人にまだ提案してないからあれだけど、ピートのマリさんにもこれやったらいいんじゃないかって言われてて、ピートの親子英会話教室をやろうと思ってて、でその手伝いを僕したいなと思ってるんですよ。で英語が話せない、さっきの話に戻ると、英語が話せない一番の要因はやっぱり恐怖心ですよね。特に、白人に対して話せなくなっちゃうんですよ。まああとはその日本人が他にいるときにやっぱり同じように英語で話したくない、その自分の発音が笑われるとか、そういう心理的な要素がすごく大きくて、英単語だったり熟語だったりとかっていうのはもう、いやよく言われることですけどね、中学校とか、まあ、せいぜい高校 1,2 年ぐらいの単語と熟語レベルがあれば、まあ、そこそこ普通に話せるんだけど、でもほとんどの人は話せないと思っていて、その理由は心理的な問題だと僕は思ってるんですけど、で YouTube も同じで、まあ、もう誰でも今 YouTube をできるような環境にあるわけじゃないですか。でまあそれをやりたいかやりたくないかっていう問題は別にあるとして、僕はまあやったらいいと思ってるんですけど、でやりたいけどやりたいけどうーんっていう時に、大体そのトップ YouTuber の機材とか見て、じゃあカメラが例えば30万円ですと、レンズが25万円ですと、編集に使ってるパソコンは60万円ですとかって言ったら、もうなんていうかどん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 やれない理由が増えてきますよね。であやっぱり難しいなとかって思うんだけど、だけど本当はスマートフォンは大体誰でも持ってるわけだから、その古いとか新しいとかはあるけど、でその持ってるスマートフォンで YouTube ができるかって言ったらできますよね。でできるんだけど、やりたいのに
いろんな理由つけてやれないっていうのはやっぱり心理的な問題が大きくてバリアが大きいので、それをなんかこう少し楽にできるようなテキストを作りたいなと思ってます。ちょっと説明が長くなっちゃった、回りくどくなっちゃったけど、まあ発売されたら読んでください。いつになるか分かんないけど、まあ、まずはそのいつまでにどれぐらいの文字数を書き上げるかを決めよう今日で、あともう一個、本当は来年の2月にアメリカ行きたいなと思ってて、ずっと行きたかったイベントがあって、それフライフィッシングショーっていうのがあって、その全米各地を2月ぐらいの間隔で、あの各都市、東西南北、あそこ広いですから、その大体2日間か3日間の開催で、いろんなバイヤーとかが集まって、来シーズンのあのフライフィッシングのグッズとかを展示したりするショーがあるんですけど、2月の後半にサンフランシスコ近辺でそのフライフィッシングショーが3日間あるんで、それ行きたいなと思ってます。問題は2つあって、もう1つはお金ですね。なんか飛行機が高い、ちょっと調べたら今高いで、あとはあれだ、入国、こっちから向こうに行くときはいいんだけど、アメリカに行くときはいいんだけど、アメリカから日本に帰ってくるときに、今日調べた段階ではまだあれなんですね、その2週間の隔離をやらなくちゃいけないっていうことで、それはめちゃめちゃ、その2週間、なんかなんだっけな、検査とかをクリアすれば多少短くなる、でもそれでも10日間ぐらいは隔離される感じなのかなっていうのがあって、もしそれが解除されないんだったらちょっと無理かな。あの成田なり東京なりで2週間ホテルに缶詰になるっていうことを考えると、ちょっといけないかなっていうことですね。あ、フライフィッシングショー行けたら、釣りチャンネルが今あの登録者数が360人ぐらいかな、ちょっと非公表にしてるんですけど、確かそれぐらい、1000人まで行ってればあの現地でのライブ放送とかしたいなと思ってるんで、まあ行くことが決まったらちょっと登録してる人にお願いして、なんとか1000人ぐらいまで2月の末までに持ち上げてもらって、ライブとかできればいいなとは思ってるんですけど、まあライブしてれば、まあこれはあの希望的観測ですけど、日本から来て今 YouTube でライブしてるけど、日本の人たちにプレゼントできませんかってメーカーの人に直接言えるんで、その場で、ああそれだったらって言って出してくれるったりするかなという期待。だからあれだ、今思ってることが一つっていうか二つか、まず Kindle で YouTube を始めるテキスト、もう一つは来年の2月にサンフランシスコに行って、フライフィッシングショー行ってきたい。サンフランシスコはサンフランシスコで別に行きたいんですよね。できればマリさんも連れてってやりたいし、まずはあれだな、まだ今年は長いから、長いっていうか残り2月以上あるから、 Kindle を、まあ、最低1ヶ月以内には書き上げたいな。2週間、うん、2週間ぐらいで、まあ、初稿は上げてみたいな。でそっから、みつくんに中身を見てもらって、他の人の意見も聞いてできればいいかな。